平成30年7月28日、阿蘇市坂梨地区で、牧野の見学や、トウモロコシの収穫、種まきなどの農業体験が行われました。この日まず向かったのは、猫岳の近くにある牧野で、そこでは野焼きの重要性などが説明され、参加者たちは目の前に広がる雄大な自然が、人々の手によって守られていることに感心した様子でした。続いてトウモロコシ畑に到着。阿蘇の草原の野草を堆肥にして育てられた、糖度が21度と果物以上に甘く、また生で食べることができるスイートコーンの収穫を行いました。甘い最高。あ、美味しい。初めて生で食べました。初めて生で食べました。なんか果物みたいな甘さがあります。次に向かったのは、ジトウキビの種まき体験です。ジトウキビとは、阿蘇地域で昔から育てられたトウキビの一種で、草原堆肥を等間隔にまき、その横にジトウキビの種を落としていきました。参加者たちは昔ながらの手作業の種まきに苦戦しながらも、爽やかな汗を流していました。最後はお楽しみのバーベキューです。このイベントを主催しているのは、阿蘇草原再生シール生産者の会で、阿蘇の草原の野草を堆肥として農作物を生産する農家がメンバーで、草原堆肥を使うことで阿蘇の草原再生に一役買っています。今回で3回目を迎えたこの農業体験には、阿蘇市をはじめ、熊本市や福岡県などから31名が参加しました。バーベキューでは、赤牛や生産者たちが作った野菜が振る舞われ、こだわりの栽培方法などを説明したりと、交流を深めていました。種まきとか初めてやったし、あと草原の穴近くで見るのも初めてだったんで、よかったです。また世界農業遺産に関するクイズ大会や新鮮野菜の販売会も行われ、阿蘇の大自然と恵みを満喫する一日となりました。